タンルートで行く場合はもう本当にバス停からすぐのところから入山って感じになるんですけど、私が今日歩くコースだと少しだけ車道戻ってからになります。このように標識ありますので、こっからはい右に行けば大丈夫です。皆さんこんにちは、おはようございます、アリョーナです。あれ髪の毛どうしたって聞かれそうなんですけど、そうなんです、昔ってね白人女性の髪の毛で湿度を測ってたらしいんですよ。今日非常に湿度が高くて髪の毛がこんなになっています。はい、余計な話ではあるんですけれども、今私が山梨県の青木高専という場所にいます。昨日山梨県に入って、で、今朝ですね韮崎駅からバスに乗ってここまでやってきました。で、今バス停から少しだけ歩いたところにいます。今日歩くコースの関係でちょっとあの車道を歩いていきました。5分ぐらいだけですけどね。はい、で、今日私がどこに登るかというと、今日は宝山山という山に登りたいと思います。宝山山っていろんな登山道があるんですけど、こちらの青木高専から行くのがまあ、あの最短ルートなので、あの大人気なコースになってるんですけれども、青木高専からもですね、コースが2つありまして、ですね、最短ルートですと、山頂行かずに、まずは宝小屋っていう小屋に行くコースがあるのと、宝山山のピークを狙ってからの宝小屋っていうコースがありまして、私はこの後者に今日しようと思います。本当は前車で行こうと思ってたんですけど、今日の方が天気がいいみたいで、明日はちょっと崩れるんだってね。だから今日見に行った方が、まあ、安全かなと思ってロングコースにはなるんですけれども、しんどさはだいぶ増すんですけれども、まあ、そういう風にしようかなと思います。で、宝ってどんな山かというと、なんか名前綺麗ですよね。で、南アルプスの名峰で、南アルプスって、北の部分と南の部分とあるんですけど、北の部分に入っていて、で、北の部分にある南アルプス百名山は、私はこの宝しか残ってないんですね。結構前から狙ったりしてましたけれども、天気だったり、ね、あと連休は小屋が空いてないとか、まあいろいろあったりして、連休明けになりました。ただ今日はね、その分、すごい静かな登山が楽しめるんじゃないかなと思うので、結構楽しみにしていました。あ、で、ここから、ですね、小屋まで、山頂を経由してから行くので、ここから小屋まではですね8時間ぐらいかかるかと思うんですけど、で、今日は時間がギリギリでね、4時まで小屋に着かないと怒られてしまうのでね、はい、今日はちょっと4時までに着けるようにしたいと思います。全部話したかな、コース状況話したし、アクセス方法も話したし、はい、で、最後天気なんですけど、今ちょっと曇ってます。でもそれは予報通りで、朝9時以降は割と晴れるらしいので、まあそれを信じて今日は頑張ってロングコースを歩きたいと思います。はい。ではではでは、私の57座目の百名山になるかな、登れたらね。出発したいと思います。ここね、道はね。はーい。コースタイムで言うと、最初の1時間歩くと、こちらに着きます。で、こっから薬師の山頂まではね、4時間半だそうですね。ちょっと今日はね、巻いて4時間ぐらいで行けたらなと思います。最初は結構まっすぐですね。はい、では気をつけて登っていきます。はい、出発して1時間ちょっとです。で、今標高が 1500m ちょっとですね。出発地点が1150ぐらいだったかな。はい、ここまではそんなきつくなかったんですけど、はい、ちょっとね、不足がね、感じられますというところですね。でも登山道はよく整備されていて、ものすごい急ということもないですね。で、人はいないです。ここ歩いた人は多分私よりかはだいぶ早く出発してるんでね。はい、もう景色が今のところあんまり変わってなくて、皆さんにお届けするものも今のところあんまりないんですけど、まあ、また景色変わったらね、お届けします。で、私はこの 1500m の地点で10分休憩をして、で、今からまた再出発をしたいと思います。で、一応晴れの予報ではあるんですけど、まだね、晴れてきてないですね。でも絶対晴れると思います。今日は、明日はわからない、今日は絶対晴れる。では一回またカメラ切って頑張っていきます。はい、今標高が
1900メートルなんですけど、なんだよこの格好って言われそうですよね。そう、これタオルです。今日ね、湿度があまりにも高すぎて、で気温も低くないので、もう汗がすごくて、これやらないとなんかね、この辺の汗がこうやって目に入ったりとか、なんかとりあえず気持ち悪かったんで、もうこれしないと嫌です。あれです、私のね、公認ガイドの天野さんみたいに今日してます。で本当に景色変わらなくて、お花も特にこの標高では咲いてなくて、皆さんに何を見せしようかなっていうところですね。じゃあ私の今日のご飯、ちょっとお腹空きましたので、ちょっとおにぎりを食べたいと思いますけど、ちょっとね潰れてきました。でこれ食べたことなくて、これね、枝豆ご飯、なんかね、とりあえずこれすごい美味しそうだったから、炊き込みご飯みたいなやつでね、ちょっとこれを食べたいと思います。でね、カメラ、大きいカメラしたいんですけど、ちょっとやってみますね。ちょっと頑張ってみましたけど、やっぱり傾斜のあるところで自撮り棒ってね、うまく立たなくてね。なんでちょっと食べるシーンは今日映さないことにします。ではこれいただいて再出発をします。タオル姉さんがですね、お昼を食べて今から再出発をします。ここ標高ちょうど 1900m で、ちなみに今日一番最初に登頂するはずの峰が2780です。もう結構ね登ったんですけど、まだ結構あります。でやっとね人に会いました。今3名の方、みんなソロですけど、連続で3名の方来てて、はい、みんな食らってます。昨日からの泊まりなのかなと思いますけど、1名がトレランの方あったので、多分今日行って今日帰ってるかなと思うんですけど、まあ、ともかくですね、人がいてちょっと安心しました。でですね、次休憩するのは2300くらいまで行ったらの時かな。はい、では再出発します。景色はねこんな感じで、本当に全然変わらないから、登った感じも全くしないんですよね。もう本当にこんな感じ。傾斜も変わらずでね。ただ今日森林限界超えるんで、まあ、そこまで行ったら景色は変わるのでしょうとは思いますが、とりあえずこんな感じの樹林帯を歩いてます。出発から3時間と50分で、この岩、名前忘れちゃいましたけど、ちょっと謎な岩、とっても大きいんですけど、に着きました。あ、大変です。で逆市まではまだまあまあ距離はあります。はい、ちょっとね頑張ります。あ、なんかね、ほんと景色変わらないけど、あ、すごい声響いてる。この岩がね、こんな感じになってて、はい、はあ、でこれで標高がちなみに2400ですね。はい、もうそろそろ心理限界かなと思います。あと30分ぐらいしたら、よいしょ。ではここ立ち止まらずにこのまま登っていきます。あー、富士山、お久しぶり。今標高が2600弱で、そろそろ心理限界ですが、富士山も、はい、美しいね。夏になると富士山って青いね。これもこれで私は好きですけどね。今年もう一度登ると思いますしね。いやー、いいですね。いやー、山頂まであと30分ぐらいですかね。そしたらね、もっと富士山も見えるかと思います。よし、森林限界越えましょう。富士山またね、また見えるかと思うんで、山頂からもね。よし、では再出発します。植物の感じが変わりましたね。ギリギリまだ森林限界は超えてないんですけど、もうとても近いです。標高だいぶ上がってきましたけど、まだ森林限界じゃないですね。はあ、全然稜線に出ないけどね。来ました、待ちに待った森林限界。そしてこの奥が山頂ですね。あと少しです。綺麗、空の感じも面白い。やっと大空見えたね。こっちは見えてないけど、
山頂どこだろうね。ここが山頂です。5時間くらいで薬師岳の山頂に到着しました。でめっちゃハッピーです。完全に青空っていうわけじゃないんですけど、全く待って風がなく、こんな景色です。何ですかここ、天国ですか。なんて美しい、はい、こんな美しい山に出会うのは久々ですね。みんな美しいんですけど、なんかね上品でね素晴らしい山です。はい、あと何て言えばいいんだろうか、感動しています。では一度皆さんに景色をお届けします。はい、景色もねライティングも素晴らしいし、どこにも行きたくないんですけど、次の山頂観音岳も待ってるので、そろそろ出発をしたいと思います。でその前にちょっとおにぎりだけかじってですね行ってまいります。あー感動して言葉がない。ここがね山梨県なんですよ。結構その南アルプスって山梨のイメージもあるんですけど、峰が山頂がね山梨じゃなかったりするんですよ。でここがめっちゃ山梨、もう県境じゃない、ほんと山梨です。はい、で将来多分山梨県民なんじゃないかなって思ったりするところがあって、将来の山梨県民としてとても誇らしい気分でございます。はい、ではそろそろ再出発します。景色良すぎて思った以上に山頂で時間過ごしちゃいましたけど、はい、観音岳の方に出発します。あーなんと美しい、もう言葉ないですね。ですけど綺麗すぎて言葉がもう出ない、やばいですねこれ。そしてね天気がこんな感じでさらに仲良くなって、違う、天気がさらに良くなって、もうねめちゃくちゃ気持ちいい。でこれ観音ですね、はあ、頑張りますね、あと少しだから。で帰ったら、うわーなんで美しい富士山もね、こんな感じでバックに、うわお、これ
これはありえない。ここは観音岳の山頂です。どうですか皆さん。何喋ればいいんでしょうか。眺めがこれでございます。神様ありがとう。本当にもうね、今日晴れないのかなと思ったんですよ。予報は晴れだったけどさ、ずっと朝晴れなくてさ、はい、っていうのがこれです。もうこのまま3年にできますね。最高、本当に最高、幸せです。はい、再出発して今地蔵岳の方に向かってます。あそこのピョンのところね、それが地蔵岳です。近いように見えるけどちょっと時間かかるかもしれない。あー、なんて気持ちいい稜線だ、なんて気持ちいい天気。今ねこんな感じで見えてて、いやー、これね、人生で登った山の中でもね、トップクラスに美しい山です。素晴らしすぎる。で、後ろに見えるのは甲斐駒ですね。はあ、もうね、この景色はね、半端ないですね。今分岐にいます。ここから宝ヶ谷に行くことができれば地蔵岳の山頂に行くこともできるんですけど、なんかね悩みに悩んで、もうね3時半なのでちょっととりあえず宝ヶ谷に行きます。じゃないと怒られちゃうしね。で、今いろんなところでお天気チェックしたところ、明日の早朝はこんな感じのはずなので、明日はね地蔵岳でちょっとですね、ご来光を見ようかなと思います。で、というわけで、これかな、道は小屋の方に行きたいと思います。いや悔しいけど時間が時間だし、疲れも疲れなんで、ちょっと稜線から一旦外れます。明日も晴れますように。ここね、はい、はしごあります。でね、小屋が、あー、そこほぼほぼ着きました。要は気をつけてですね、こちらを下山しますね。下でなんか層が流れてて気持ちよそうですね。宝庫屋に到着しました。なんて素敵な場所、すごい、テラスもあるね。テラス楽しみ、ちょうどそこで編集しようかな。無事に宝庫屋に着きました。多分合計で7時間ぐらいかかったのかな、今日は合計でね。まあ結構ゆっくりしたりとか、いろんな人と話したり、写真撮りまくったり、動画撮りまくったりして、この時間になって小屋に着いたのがちょうど4時でした。はい、やっぱりね、小屋の方に怒られたくないので、ちゃんと4時までにということで到着いたしました。はい、で今ね、小屋の前のテラスがあるんですね。でテラスでちょっとコーヒーを飲んだりしてるんですけど、小屋のちょっと詳しい情報とかはね、また小屋の動画でお届けしたいと思います。もう小屋の方も
取っていいですよって言ってくださってね、食事の席とかもね、他の方の邪魔にならないように気配ってくれて、私の席を決めてくださるそうなので、はい、お届けできるものは全部お届けします。では明日は地蔵岳のご来光ですね。で今からゆっくり小屋で過ごしたいと思います。あ、なんか気持ちいいね、沢の近くでね。ではでは、ちょっとコーヒーを飲みましょう。おはようございます。時刻は3時40分でとても暗いですが、今から山頂行ってきます。ちょっとご来光見たくて本当にこんな感じで今ライト照らしながらで、それでも携帯でしたら何も見えないんですけど、こんな感じですね、真っ暗。私の手で、はい、こんな感じです。では行ってまいります。改めておはよう。時刻は4時10分です。焼け始めましたね。あと下に少し夜景がこんな感じで見えてます。山頂まであと20分ほどですね。よかった、朝日間に合います。ではさらに上に登っていきます。もう少しで山頂です。オベリスク見えてますね、大きい。これ下界からでも見えるからねだから方は結構下界からでも分かりやすい山ですよね。そしてね、山頂まであと7分ぐらいです。はぁ、気持ちいい。でもここちょっとしんどい、登りが朝やしな。これ飛行機雲かな、すごいですね。で、これが有名なオベリスクなんですけど、もう時間がないんで下山してます。で、まあ、雲海が見れます。こんな感じで、で下っていくと富士山が観音岳の影になるので見えづらくなるんですけど、まだ見えます。こんな感じでね、美しい。では朝ごはん遅刻しそうなので急ぎ目で下ります。地蔵の下がこの砂だから、なんか素走りみたいな、わかんないけど素走り行ったことないから、でもこんな感じでずっと砂を、はい、こんな道です。ここまで砂の道見たことないかも、初めて。でも降りやすい、意外とそんな変に滑らない。はい、今ね下ってるんですけど、ここってすごい不思議な世界ですよね。樹林帯の中がなんか砂みたいな感じですよね。いやー、これは面白い。ちなみに下りは結構早い、もう半分ぐらい下ったけど、はい、あと残り半分ですね。いやー、砂だ。時刻はちょうど5時半です。小屋に戻ってきました。あ、朝ごはんすぐ行かないと、もう絶対できてます。ここから渡るか。よいしょ。
はい、今下山を開始したんですけど、本当はね今日朝一天気良かったんで、もう一度稜線に行ってヤシャジン峠っていうところに下ろうかなと思ったんですけど、距離で言うと一番長いルートで、まあ、ちょっと大変なんですよ。で途中まで行ったら結構ねガスってきました。もう今日本当にそういう予報で朝だけ天気がいいみたいな感じだったから、で途中まで行ってガスったし疲れたしいいやということで、もう一度小屋に戻って青木高専の方に、どんな小沢というところを経由して、あ、なんて気持ちいい下山だ、はい、ここを降ります。途中いろんな滝がありますので、それはね最後に皆さんにお届けしてということになります。では、はい、簡単な道を降ります。ああ、青木高専だ。無事下山です。疲れました。本当に疲れました、この2日。というわけで、青木高専の登山口に戻ってきました。正直言って、ボロボロです。結構、ここ、最短ルートなんですよね。で、最短って聞くと、舐めちゃうんですよね。いや、簡単しょって、そんなに距離もないし、まあ、標高差はあるけど、まあ、そんな大したもんでもないし、1200ぐらい ?1300 か。で、舐めるととても痛い目に遭います。私、下山は基本早いですし、下山で辛い思いすることはほとんどありません。岩地帯でちょっと怖い箇所があればそれぐらいですかね。だけど、本当に今日の下山は辛かったです。もうね、大変です。アップダウンも多少あるし、あとね、最初のね、2時間ぐらいはずーっと岩を下る感じで、で、結構滑るし、なんかちょっと崩れてる箇所もあるし、まあ、弱いそういう箇所もあるし、まあ、なんかね、とりあえず私の登山道ではなかった大変でした。で、全部をまとめればでもすごい参考になりました。というわけで、宝山山の山山を全部縦走して満足しております。本当に稜線は半端ないくらいに綺麗で、あれだけ美しい稜線ってなかなかないんですよ。キリンです。これこちらにある青木高専で450円で売ってます。買ってきました。ただバスまであと10分しかないんで、早く飲むしかありません。でバス停がここから歩いて1分のところにあります。奥ですね。ではちょっとまずはね、ちょっとうわっ、下手だな今日。よし、開けました。じゃあお疲れ様。車じゃないからこんなこともできちゃいますよ。いやー、お疲れ様でした。